東京シティ競馬2021年度イメージキャラクターの七尾です。トゥインクルレース35周年おめでとうございます。現在特設サイトで公開中のショートムービーは、35年という時を超えて深まる親子の絆が描かれています。私も見させてもらいましたが、美しいテーマソングに乗せて心温まるストーリーが展開されていて感動しました。皆さんもきっとジーンとくると思います。 ぜひ皆さんもショートムービーをご覧いただき、トゥインクルレースっていいなと感じてもらえると嬉しいです。七尾でした。東京シティ競馬2021年度イメージキャラクターの子孫順です。トゥインクルレース35周年おめでとうございます。35周年を記念したですね、ショートムービーが、 現在公開中とのことで僕も見させていただいたんですけれども本当にですねあの競馬を通してです、ね、大切な人との絆を感じられるような動画になっているなぁと思いました僕自身もですね実際に競馬場で足を運んで友達とですね感動を分かち合ったりとかなんか絆を感じる瞬間っていうのを経験したことがあったので早くですね コロナが落ち着いてみんなで競馬場でそんな感動を分かち合えるような日々が戻ってくることを願っておりますぜひ皆さんもですねショートムービーをご覧いただきトゥインクルレースっていいなって感じてもらえると嬉しいです以上シソンジュンでした